私は父親が生まれた時からいなくて、現在は結婚して家は出ていますが、ずっと母親と二人暮らしでした。これは私がまだ母と暮らしていた17歳の頃のことです。夜中3時ぐらいに玄関のチャイムが鳴りました。ちょうどその日は母と夜中までおしゃべりをしていて、二人ともまだ起きていました。こんな遅くに誰だろうね、なんて話しつつ、私がインターフォンを取りました。すると女性の声で、あの突然すいません。今晩、止めていただけませんか?と聞こえました。声の感じでは40代ぐらいの印象を受けました。その妙におどおどしていた感じが気になって、え?止めてくださいって母の知り合いの方ですか?と聞き返しました。すると相手は、いえ、全然違うんです。私、近所のマンションに住んでいまして、私、会社をクビになって、もう住むところがなくて、だから止めていただきたいと。話がよく理解できなかった私は、母の知り合いではないんですね。でも止めるのは、とおろおろしていました。そこで見かねた母が、私が変わるから、と言って、インターフォンで話し始めました。私は一体何なんだろうと思って、玄関の窓越しに相手を見に行きました。私が窓越しに見たその女性は明らかに変な人でした。まず顔はどう見ても50代なのに、金髪のロングヘア、白い帽子をかぶっていて、明るい緑のブラウスと赤地に白の水玉のふわっとしたスカート。右手にはたくさんのものが入った紙袋を持っていました。その様子を見て、これは変な人だ、と察知した私は、まだインターフォンで話している母に、ちょっとママ、玄関に来てる人絶対変だよ。怖いからもうやめよ。相手にしないでダメですって言って断ろう。と、まくし立てました。すると母はいきなり笑い出して、なんかこの雨の中、傘もなく歩いてきたんだって。怖いなら傘だけ貸して帰ってもらおう。と言うではありませんか。その日は確かに雨がざんざん降りでした。私はもうその人の外見を見ているので、怖くて泣きたくなって、こういうことにだけは度胸がある母を恨みました。私は怖くなったので、玄関から離れた奥のリビングで玄関の様子を伺っていました。母が玄関を開けて話している声が聞こえてきて、しばらくすると、家には入れられません。帰ってください。と、母の怒鳴り声が聞こえました。私は普段、母の怒鳴り声なんか聞いたこともなかったので、それだけで怯えてしまい、その時点で涙目になっていました。玄関では、ガチャガチャとチェーンのついた扉を無理やり開けようとする女と、閉めようとする母が出す音が大きく響き渡り、17歳の私を泣かせるだけの迫力がありました。でも、その押し問答の最中も、聞こえてくるのは母の声だけ。相手の声はしません。やっと玄関が閉まる音がして、母がふうふう言いながらリビングに戻ってきました。あの人、やっぱあんたの言う通りだね。頭おかしいみたい。
怖かったでしょ、ごめんね、と母が言うので、なんかされたの、大丈夫？と聞き返しました。すると母はまた笑って、いやいや全然大丈夫、今日はもう寝なさい、と言いました。しかしこの話をしている最中、また玄関のチャイムがものすごい勢いで鳴り始め、今度は玄関のドアまで叩かれました。私は泣きながら警察に電話しようと母に言ったのですが、母は、あとしばらく続くようなら警察を呼ぼう、あなたはもう寝なさい、大丈夫だから、と言って寝る準備を始めました。私は怖くてなかなか寝つけず、しばらく玄関の音に耳を澄ませていました。音は30分くらいでやみましたが、それ以降しばらくは夜中のお客さんは怖くて怖くて仕方ありませんでした。その夜の出来事から5年後、私は一人暮らしをすることになりました。明日から新しい部屋で暮らすことになった晩に母と話をしていて、そういえばあんなことあったよね、私怖くて怖くてめっちゃ泣いた記憶がある、と言いました。すると母が、あれだけで怖がってるようじゃ大丈夫かしらね、一人暮らし、というので、あれだけで？と聞いたら、母はこう言いました。私ね、あの時あなたがものすごく怖がってたから言わなかったけど、まずあの人ね、雨が降ってる中歩いてきたって言ったのに、全然雨に濡れてなかったのよ。で、左手にバットを持ってたの。しかもあの人、男の人だったよ。私が腰を抜かしたのは言うまでもありません。なんで警察呼ばなかったの？と聞いたら、なんだか逆恨みされそうじゃない。家はもう知られてるし、とのことでした。その次の日から一人暮らしをすることになった私ですが、しばらくは怖くて実家に帰っていました。以上です。皆さんも夜中の来客にはお気をつけください。大学生だった頃の秋の話。昔はコンビニや売店なども徒歩1時間圏内にないようなど田舎の学校に片道2時間半ほど電車に揺られて通っていました。その日はゼミで時間がかかって、終電の何本か前の電車に乗って帰りました。疲れていたのか、その日は音楽を聴きながら寝入ってしまったんですが、とある駅で目が覚めました。その電車は各駅で、快速なら止まらない、大きな川の上にあるトンネルに阻まれた駅にも止まる電車なのですが、その駅で誰かが乗ってきて、横に座ったような感じがしました。なんでこんな空いてるのに隣に来るんだ？っていうか、こんな時間にこの駅から乗ってくる人もいるのか？と思って、うっすら目を開けると、窓に反射した隣の座席に、白いワンピースを着た髪の長い女性がうつむき気味に座っていました。反射した窓越しに見ると、密着してる？と思うくらい真横に座っていたので、なんで真横に？と心の中で突っ込みを入れたはいいものの、密着気味の女性がいるはずなのに
洋服の擦れる感じとか、人がいる気配がない。ふと隣の座席を見ると足が見えない。寝ぼけた頭が一気に覚醒して、目を見開いて窓を見ると、隣に女性の姿が見える。こちらが気づいたことに気づいたのか、窓に反射した女性は、少し頭を上げて、口角を大きく吊り上げて、満面の笑みを浮かべました。ビビリな自分は鳥肌が立って、そんなはずない。夢だ、これ。と、目をぎゅっと閉じて自分に言い聞かせていると、気づいてくれたんだ。と、耳元で声が聞こえました。あまりにも驚いて、ガバッと立ち上がり、女性がいた座席を見ましたが、当然誰もいません。窓も見ましたが、綺麗さっぱり見えなくなっていました。恐怖で多少人がいる車両へ移動して、そのまま足早に帰りました。ちなみにその後、その女性の姿を見ることはありませんでした。今から10年前に体験したことです。自衛隊に入隊したばかりの頃で、夏でした。訓練が始まる前日、期待や不安でいっぱいだった私は、なかなか寝つけませんでした。布団の中で悶々としていると、廊下から、ダダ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 と、誰かが走っているような足音がしました。それもものすごい勢いです。私がいた部屋は一番突き当たりで、部屋から廊下へ出ると横は壁になっています。その壁に向かって猛ダッシュしているように聞こえたのです。朝になって足音について、同じ部屋の人たちに聞いてみると、聞こえた人と聞こえなかった人に分かれていました。その足音は毎晩聞こえてきました。ある日、あまりにもうるさいので耐えきれなくなって、足音がしたのと同時に部屋の扉を開けました。正体をつかんでやろうと思ったのです。ですが、誰もいません。足音も消えていました。その次の日、班長から、夜中に足音が聞こえても無視しろ、という通達がありました。何でも以前、それは私がまだ入隊する前のことですが、例の足音を聞いて、正体をつかもうと、廊下へ出た人がいたそうです。その人は朝になっても部屋に戻らず、どこにもいなかったそうです。警察が来て捜索しても見つからず、未だ行方不明とのことでした。あの時、廊下に出ていたらと思うと震えてしまいました。駐屯地の横には、病院があるのですが、あの廊下の壁の真向かいがちょうど遺体安置室だったと後から聞きました。私の母方の遠縁にあたる K さんはいつもというわけではないが見えてしまう人だった。K さんは私の祖母とほとんど歳は変わらない。K さん夫婦は私の母方の祖父母の家に長年住み込みで生活をしてくれていた。私が小学生の時祖父が倒れてそのまま意識が戻らず逝去した。
そのお通夜と密葬のため、私も母たちと祖父母の家に行った。祖父のことが大好きだった私は号泣しまくって、そのまま泣き疲れて寝てしまった。通夜と密葬をした仏間の前の廊下を突き当たりまで進んでいくと、祖父の書斎がある。Kさんがお葬式などが全部済んだ後、私にこう言った。お通夜の時、夜中に旦那様が書斎に入って行かれたのを見た。旦那様というのは祖父のことだった。祖父はいきなり倒れてぽっくり行ってしまったせいで、自分が死んだという自覚がなかったようだ。その後も K さんからいろんなものを見た話を聞くようになった。見てしまった後、必ず私に K さんから相談が来る。私が霊感のある体質ならよかったのかもな。なんとなくしかわからないので、いつも K さんにはちょっと申し訳ない気持ちがあった。今、K さんご夫婦は団地に住んでいる。K さんの趣味はカラオケで、カラオケ教室に通っていた。その教室の先生が持病で亡くなった後、先生の旦那様が疲れや気落ちもあって、お葬式の後、体調を崩されて入院されたそうです。それでカラオケ教室の生徒さんみんなでお見舞いに行って、また元気になったらお稽古しましょう、と話をしていたそうです。その方も、そうだね、早く元気にならないとダメだね、とおっしゃっていたそうです。K さんからうちに電話があったのは、その旦那さんが自殺したという件ででした。明け方、K さんの夢にその旦那さんが出てきて無言で立っていたそうだ。いつ退院したんですか？退院するなら迎えに行ったのに。と K さんが言おうとしたら、その人の顔の左半分がぼやけていて、じーっとこっちを見ているだけだったので、おかしいなというところで目が覚めたそうです。その数十分後、入院先の病院からタクシーで抜け出して、踏切に飛び込んで亡くなった、というその方の訃報を知らせる電話がかかってきました。他の生徒さんたちから回ってきたとのことでした。また、皆さん同じ団地内の方なのですが、家のドアを開けてすぐのところにその方が立っていたというのを、ほぼ同時刻に数人の生徒さんが見ていたそうです。Kさんが怖がっていたのは、どうして夢やみんなの家のそばに出てきたのか、ということでした。自宅を思いっきり越えたその踏切まで、なんでわざわざタクシーを呼んでまで死にに行ったんだ、と思って現場近くまで一緒に行きました。どうも退院後にご長男との同居の話が出ていたのですが、亡くなった奥さんといた団地から離れたくない、と揉めていたとのことです。無理やり同居するくらいなら、もう年も年だから奥さんのところへ行こう、というのが動機だったようです。私は K さんに聞きました。おばちゃん、お稽古しようって誰から言ったの？すると K さんは、生徒さんたちから言った、と答えました。その方からお稽古しようって言ったんじゃないんだね、と確認すると、生徒さんたちがお稽古しようというので、その人も仕方なく笑って、それじゃあやろうと言ってくれていた様子だったそうです。みんなが楽しみにしていたお稽古、もうできないって言えなかったから
言いに来たんだよ、最後に。ぼやけていた顔半分は、電車と接触した時、怪我をした側でした。でも、Kさんたちは、血は見なかったとのことなので、朝から血まみれで、知人を訪ねて驚かせたら申し訳ない、という、その方の心遣いのように感じました。ちなみにその踏切は、病院や団地までの距離で言うと、道が空いていても車で15分くらいはかかる場所でした。住宅地もあるし、国道沿いでもあって賑やかなところなんですが、通るしかなくて通った時に、なんでここをこんなに引っ張られるんだろう、と感じる場所でした。また、踏切を越えたところに飲み屋があるんですが、どうにも落ち着かないお店で誘われたら大抵断っていました。後々、その踏切、事故や飛び込みが多数、何か出ると評判のところだと判明しました。飲み会で後輩から変な話を聞いた。車の話をしていたんだけど、最近不可解な傷がついたとか。バイト帰りの深夜、他に走る車もない道路で信号待ちをしていたところ、突如後ろからゴツンと衝撃が来た。買ったばかりの車を傷つけられた後輩は怒り心頭、すぐに車外に出たが驚いた。ぶつかってきたはずの後続車はなくて、まっすぐ続く道路には自分と自分の車だけだった。しかし追突されたのは確かなようで、後部がべっこりとへこんでいた。後輩は怖くなってすぐ立ち去ったそうだ。その二日後、やはりバイト帰りの深夜、同じ道路を走っていて例の信号に差し掛かった。あの夜と同じで他に走る車はない。なんとなく怖くなってさっさと走り抜けたかったが、信号は赤に変わり、後輩はやむなく減速した。その時、前方にゴツンと衝撃を感じた。今度は間違いなかった。前には何もない。後輩はそのまま赤信号を無視して目いっぱい飛ばして家に帰った。帰宅後を確認すると、車の前の方には何かに衝突した跡が確かにあった。二回とも見えていなければおかしいはず。ヘッドライトやテールランプには全く気づかなかったそうだ。その車は現在修理中。板金屋はフロントもバックも当たった車は同じ塗装ではないですか？どういうシチュエーションだったんですか？と、驚いたそうだ。後輩は修理が終わってもそのまま乗り続けるかどうかは今は迷っているらしい。今は台車を使っているがかなりの遠回りをしてでもあの信号付近は二度と通りたくないと彼は話していた。この話のせいで飲み会は凍りついた。お盆に田舎へ帰った時、ちょっとしたことがあった。5年ぐらい前、親戚の小学生とカブトムシを取りに山へ行ったんだけど、朝方から昼前までうろうろ探していると、親戚の子が僕に向かって、お兄ちゃん大丈夫？大丈夫？
帰ろう?と言うから、お腹が空いたんだと思って。そうだな、昼飯食べにそろそろ帰るか。と手を振ろうとしたら、自分の右腕が血だらけだったことに気がついた。でも全然痛くなくて、木で切ったのかと思って、その時は気にしてなかった。それから5年経って今年、田舎に帰って親戚の子とカラオケで遊んだりして、夜の1時か2時ぐらいかな、寝ていたら金縛りに遭った。目は開くけど真っ暗だった。寝る前に豆電球をつけていたはずなんだけど。まあいいか、寝よう。と思ってまた目をつぶると、左側の耳元で、あともう少し、という意味不明な声が聞こえてきて、親戚の寝言かな、と思いながらそのまま寝た。それで朝起きたら、左の肩から肩甲骨あたりまで、カミソリで切ったみたいに切れていて、布団や寝るとき着ていた T シャツが血だらけになっていた。でも全然痛くなかった。傷も赤くなっているだけで血は止まっている。自傷癖もないし、もちろん家族や親戚がそんなことをしたわけでもない。ただ寝ているとき聞こえた。あともう少し。という言葉だけは気になっていた。腕から肩と血だらけの部分が上に来ているので、もしかして次は首が切れるのか、と内心ビクビクしている。いきなりだが、僕には全く霊感がない。そんな僕が先日、仕事で地元では結構有名らしい幽霊屋敷へ行くことになった。僕はそっちの地域は疎いので全く知らなかったが、以前住人が敷地内の柿の木で首を吊ったという噂ではなく実話がある屋敷だった。とは言っても、今もそこには人が住んでいる。仮にその人を A さんとしよう。築15年ほどの大きな貸し屋なんだけど、あまりの幽霊屋敷っぷりに A さんも引っ越しを決意した。それに関わるいろんな手続きで僕は A さん宅を訪れることとなった。初対面で A さんは僕に、原田さん、霊感ありますか?と聞いてきた。霊感がある人は門から先に進めず引き返してしまうことがあるらしい。A さん自身幽霊なんて信じてなかったのに何度も遭遇してしまったという。僕はといえば毎年夏の目標が今年こそ幽霊を見るなのに未だに達成できてないほど鈍感な人間です。そう告げると、じゃあ大丈夫かな?と若干心配そうにしていた。このあたりが地元の同僚からお守り持ってけ、なんて半分本気で言われたが、こんな機会は滅多にない。もちろん何も持たず A さんの家に向かった。A さんは僕に、具合悪くなったら言ってね、と配慮とも脅しともつかないことを言ってくれた。結果から言うとダメだった。鳥肌一つ、頭痛一つ、僕には起こらなかった。逆さに女がぶら下がるという階段の踊り場でジャンプしたり、血まみれの男が這いずるという和室で寝転がったりしてみたが、何も感じない。最初は頼もしそうな視線を向けてくれていた A さんも、しまいには、原田さん相当ですね、と呆れ顔になっていた。
すごすごと A さん宅を後にして。いや、待て。ひょっとしたら帰り道の車内で何かが。なんて淡い期待を抱いていると、携帯が鳴った。仕事中は滅多に電話をよこさない母からの着信だった。何事かと電話に出ると、母は、あんた、今どこにいんの?と聞いてきた。どうしたのかと尋ねても、別に大したことじゃないけど、としか言わない。僕は今一人暮らしなんだけど、母は、帰りに家に寄って、そしたら話すから、と言って電話を切った。それで退社後実家へ寄って、その日母が体験した話を聞かされた。昼間、母が居間でうたた寝をしていると、半開きのドアの向こうを誰かが横切る気配がした。その日はお客さんが来る予定だったので、母はとっさに、あら、もう来ちゃった?と飛び起きた。廊下へ出ると、人影がその先の和室へ入っていくのが見えた。慌てて和室へ行くと、そこには坊さんが一人座っていて、母が部屋に入るとお経を読み始めた。ありがたいことだと思った母は正座をしてそれを聞いていた。しかし、そうしているうち、あれ?お客さんってこのお坊さんだっけ?という疑問が湧いてきた。よく見るとお坊さんは黒い袈裟をまとい、お経も葬式用のものだった。おかしいなと思いながらも、そうだ、お茶の用意しなきゃ、と立ち上がろうとした時だった。廊下側の障子の向こうに人が立っている。そーっと開けてみると、それは母の父、つまりは僕のじいちゃんだった。じいちゃんは母に、そんなもんに茶なんか出さんでいい!と言うと、廊下の向こうへ消えた。それで母は、やっとこのお坊さんが招かれざる客であることに気がついた。ここを立ってはいけない、という強い思いが湧いてきて、お経を読み続けるお坊さんと対峙した。どれぐらい経ったか、ついにお坊さんのお経が途切れた。そして坊さんは、睨みつけている母に一言、なぜだ?と言った。母は何のためらいもなく、なぜなら私のものだからだ!と怒鳴った。そして居間で目が覚めて、無性に僕のことが心配になって電話をしたのだという。おおお、と思いつつ、その時僕がどこで何をしていたのかを説明した。やっぱお前のせいか!と母から久々にグーで殴られた。母は昔から妙に勘の鋭いところはあるが、僕と同様霊感はない。常日頃から夢に登場したじいちゃんの墓参りをしては、お父さんは孫を見ないで死んだんだから、せめて守ってやってね、と拝んでいるらしい。話はこれでおしまい。僕はじいちゃんに守られているから幽霊が見られないんだろうか。人から聞いた話、本当かどうかはわからない。近所にハサミ女と呼ばれる頭のおかしい女がいた。年は30歳前後、髪は長くてボサボサで、いつも何かをつぶやきながら笑っている。この手の人間のテンプレート。呼び名の通り、常に立ちばさみを持っていて、シャキ、シャキ、と虚空を切っている。刃物携帯だし、よく警官に注意されて、
連れて行かれるところをみんなが見ているが、本人が温厚なためか、女の自宅付近にしか出没しないためか、そこまで危険視されていなかったそうだ。友人が小学校を出る頃には、引っ越したのか亡くなったのか、いつの間にか姿を見なくなっていた。で、友人が中学生時代のある日、数人と肝試しをしようということになった。場所は今は無人となっているハサミ女の家。山の入り口に近く、人気のない場所にポツンと立っているトタン張りの平屋だった。盛り上がって向かったはいいが、暗くて不気味、雰囲気満点の家の様子にみんなすっかりおじけづいていた。だが友人は同行していた女子にいいところを見せたかったようで、一人で室内に入っていった。さて、室内はゴミやら毛糸玉やらが散乱していて、足の踏み場もない状態。三部屋ぐらいしかない室内をぐるっと歩いて、見回った証拠に持って帰れるものはないかと物色していた。それでクローゼットを開いたら、ぐらりと大きなものが倒れかかってきた。パニックになりながらも、友人が見たそれは巨大なぬいぐるみだった。ただし、様々なぬいぐるみの頭の部分だけを乱暴に縫い合わせて人の形にしたようなもの。妖怪の百目みたいな代物だった。ぬいぐるみは犬、猫、テディベアといったものからグリコのおまけみたいな小さな人形まで無数の頭がくっついていたという。友人は半泣きで逃げ出して、肝試しは大失敗に終わった。しかも後日、誰かが先生に言ったらしく、こっぴどいお叱りまで受けることとなった。さらに、嫌な後日談が一つついた。肝試し事件もあってか、近隣の人だか警察だかが、ハサミ女の家を調べに行ったそうだ。そこで、ハサミ女の遺体が見つかった。場所は、友人に倒れかかってきたぬいぐるみの中だった。死因は定かではないが、ハサミ女は自分で自分の体にぬいぐるみの頭部を縫い付けていったらしい。この話はここで終わり。真偽はどうでもいいのだけど、そんな話を食事しながらしないでほしいと思った。こういうのは初めて体験した。僕は102号室に住んでいる。こう言ってはなんだけど、都会にありがちな隣人に興味がない生活を送っていた。それでほんの数日前、夜中12時ぐらいにキャーキャー右上から声がする。笑い声から判断する限り、僕と同年代の女の人。右上というのは201号室。101号室は数日前から旅行にでも行ったのか、音沙汰なしで電気もついていなかった。僕は、うるさいなぁ、壁が薄いアパートに友達だか女だか連れ込んでんじゃねえよ、などと思いながらパソコンで作業をしていた。そういえば、右上から物音とか声がするのって初めてだな、とは後々思い出したこと。とにかくその晩は、深夜2時ぐらいまで起きていたんだけど、右上の部屋では遅くまで話し声が聞こえていた。異変っていうのはこれだけなんだ。僕のアパートの周りは片方が崖で、もう片方は空き地。2階建てなので聞き間違いということもない。
そして昨日、帰り道坂を下っている途中で、ふとアパートを見た。普段は木に囲まれていてよく見えないんだけど、まあ角度によっては見える。今まで見ようとも思ったこともなかった。でも数日前聞いた女の声を思い出して、何気なく201号室を見たんだ。このアパートはすべて扉の横に洗濯機をつける仕組みなんだけど、なぜか201号室だけ洗濯機がなかった。夜中にちょっと見ても窓は真っ暗なまま。じゃあ僕があの晩聞いた女の笑い声は何だったのかと。上とか左上から聞こえたんじゃないかって思うかもしれないけど、安いボロアパートに住んだことがある人ならわかると思うが、上か隣ならすぐにわかる。音が直接響いてくるからね。以上が僕の心霊かもしれない初体験。これがきっかけで心霊体験に合う体質になったら嫌だと思う。やっぱりこういう話は一言だから純粋に楽しめるものだと分かった。たまたま誰かが無断で201号室の空き部屋に入って騒いでいたとかならまだいいんだけど。もう10年以上前のこと。その日は2泊3日の予定で釣りへ出かけた。6月に会社の計画年休があって、同僚と2人で僕の車で出かけた。1日目は日中晴れて、釣果もそこそこあったが、夕方から雷雨になって、車中泊であまり眠れなかった。翌日も雨。それでもカッパを着て竿を出したけど、辛くなってきて4時頃にはやめた。天気は回復しそうにないし、もう帰ろうかと相談もしたが、とりあえず町へ出て一杯引っ掛けてからビジネスホテルにでも泊まろうということになった。で、県道を走っていると、細い脇道があって、恵比寿温泉という木の案内板が見え、それがすごく古びた感じで、きっと源泉の宿だろうから行ってみないかということになった。脇道に入ると、ゆるい上り坂になって、道路の舗装が切れて山の中へ入っていった。温泉はガイドに乗ってないし、カーナビでも出てこないので、少し心細くなってきた。山の登り口に停めた軽トラに乗り込もうとしているおじいさんがいたので、温泉のことを聞いてみた。そのおじいさんが言うには、一軒家の温泉があるにはあるが、経営者の夫婦が年をとって、建物も老朽化して、今は、親戚や知人ぐらいしか泊めてないはず。ただ、風呂は入れるし、上等の湯室だとのことだった。まあ、ここまで来たんだからと進んでいくと、道の上りがきつくなって、車の窓は閉めているのに、硫黄の匂いがしてきた。山の、まだ裾の方だと思うけど、木が少なくなり、白っぽい山肌がむき出しになって、あちこちから湯気が上がっている場所に出て、向こうに温泉宿が見えてきた。かやぶきのいかにも古びた雰囲気の建物。わざと古風に作られているのではなく、豪農の家を宿屋に改築したという感じ。宿の前は広い空き地になっていたので、適当に車を止めて玄関へ向かった。大きなガラスの戸を開けて、ロビーも何もないようだったので、大声で、ごめんください、と呼ぶと、
ややあって老夫婦が出てきた。話してみると、宿はもうやってないが、せっかくここまで来たんだから止めても構わない。風呂は入れるが、飯は大したものは出せない、ということだった。料金を聞いてみたら、びっくりするほど安かったので、ちょっと相談して、一晩世話になることにした。2階に案内されて、建物は見た目より奥行きがあって、廊下の両脇に部屋がいくつも並んでいる。その一番奥が僕たちの部屋で、6畳と8畳の二間。その6畳の方に奥さんが布団を敷いてくれた。そこに寝転がってやることもないので、年代物のテレビをつけたが映らない。電気が来てないわけではないので、電波の調整をしてないようだ。そうこうしているうち、奥さんが夕食を持ってきてくれた。肉鍋と山菜のごま和えという内容だったが、ビールもついていてそこそこ満足できた。飯を食ってしまうと、いよいよやることがなくて、風呂へ行くことにした。一階に降りて声をかけると、主人が顔を出して、浴場のある地下への階段を教えてくれた。狭く急な木の階段を降りていくと、木戸が一つだけあって、混浴のようだったけど、どうせ僕らしかいないと思って、木戸を開けた。開けて驚いた。岩窟風呂というのか、全体が大小の岩の組み合わせでできていて、天井も高く、照明も薄暗い。脱衣所はなくて、下に竹のかごが置いてあったので、そこへ服を入れた。洗い場もないが、風呂自体はかなり広かった。すごいな、ここ。山の中を掘ったみたいだな。これって宣伝次第で受けるんじゃないか。匂いもすごいな。硫黄ガスなんか危なくないかな。などと話したが、岩の裂け目がところどころにあって風が流れてくる。お湯は白くて熱かった。風呂の向こう側四分の一ぐらいが、黄土色の湯の花で埋まっていた。その表面がボコッボコッと盛り上がって弾ける。そこから温泉が湧き出しているようだ。僕が入り口側、同僚が向かい合う形で奥の方で使っているといい気分になってきた。すると同僚の後ろの湯の花だまりが少しずつ盛り上がってきた。大きなガスの塊かと思っていたら、ズボッという感じで泥人形が立ち上がった。人の背丈ぐらいでつるっとした坊主頭。両目はただの穴で鼻も口もない。たらたらと液状の泥が全身から滴っている。僕が、うわぁと大声を出して立ち上がると、なんだよと同僚もつられて立ち上がった。後ろ、後ろと僕が指さした時には、泥人形は崩れ落ちて、湯の花のしぶきが振り向いた同僚の腰にかかった。同僚の手を引っ張って風呂から上がり、今見たことを説明したが、泥が崩れる最後しか見てなかった同僚は全然信用しない。とりあえず風呂から上がって部屋に戻ってからもう一度風呂の中で見たものの話をした。変なこと言うなよ。ただ泥が動いただけだろ。あんないいお湯だったのに。と同僚はやっぱり取り合ってくれない。そうすると自分でも見間違いのような気がしてきた。
それから同僚と少し釣りの話をして寝た。次の朝は快晴で、同僚は朝風呂に行こうと僕を誘ったが、僕は行かなかった。やっぱ何もおかしいことはなかったぜ、と同僚が戻ってきて言った。朝食を食べて料金を払ってお礼を言って宿を出た。それから渓流に向かったが、その日はびっくりするくらい釣れた。昼過ぎまで釣って家に帰った。話はこれだけ。今から5年ぐらい前、学生のアルバイトをしていた僕は、テレビゲーム屋の店員をやっていた。その時店内には店長ともう一人のバイトの子がいた。その日は休日だったが、客の入りは良くなかった。しばらく店内の雑用をこなしていたら、つなぎを着た中年のおじさんが入ってきた。いらっしゃいませ。店長がそう言い切る間もなく、その男はカウンターレジへやってきた。はい、何ですか？メロン買いませんか？え？話を聞くと、男は東北の方からやってきた業者なのだという。メロンを安く売るから買わないかとのことだった。店長は最初はそんなの結構ですと断っていたんだが、そのうち男は、じゃあ試食だけでもうまかったら買ってくれ、そうじゃなければ買ってくれなくていいから、とそんなことを言い出した。試食だけなら、店長が折れたのを確認すると、その男はちょっと待っていてくれと、一旦外へ出てメロンを取りに行った。僕は何が何だかわからずポカンとしていた。正直メロンは好きではなかったのでどうでもよかったが、ただその男の様子がどこかぎこちないところだけは気になった。数分後、男が戻ってきた。メロン一箱とまな板、そして大きな包丁を持って。さすがに刃物を見た店長の顔が固まった。バイト君も僕も背中に冷たい汗が走った。そんな僕たちをよそに、男は箱の中からメロンを一個取り出すと、おぼつかない手つきでその場で切り始めた。その手つきはぎこちない。ただ、メロンにスーッと入っていくその包丁の切れ味は確かなものだと分かった。その切っ先を見ていると、なんか僕は嫌な予感がしたんだ。さあ、食べてみてくれ。一口サイズに切られたメロンを口にする店長とバイト君。メロンが苦手な僕も場の雰囲気に逆らえず、しぶしぶ口にすることになった。メロン嫌いの僕が言うのもなんだが、それはお世辞にも美味しいとは言えないメロンだったんだ。口の中に入れた瞬間、ピリピリしびれてくる感じがした。僕だけがそう感じたのかと思ったら、他の二人にとってもいまいちだったようだ。それで結局買わないということになった。美味しかったら買ってくれるって話だったよな。そういう男の手にはずっと包丁が握られている。目がだんだんと座ってきていた。店長が、いえ、ちょっと口に合わなかったものですから。と言うと男が、
1個3000円でいいんだ。1人1000円ずつ出せば買えるだろうに。だから口に合わなかったんですってば。店長はほとほと困り果てた顔をしていた。そんな店長の顔色とは対照的に、包丁を持った男の顔はだんだん赤くなってきていた。僕も隣のバイト君も恐怖でカチコチになっていた。次の瞬間、男が何をするかわからなかったからだ。しかし意外にも、わかった、と物分かりよく男がそう言ったので、僕たちは内心ほっと胸をなで下ろしていたんだけど、その後、男は意味不明なことを言った。じゃあ、俺は帰る。その代わり、メロンの箱を外まで持ってきてくれないか。持ってくるときは全部自分で持ってこれたのに、帰りも一人で持っていけばいいのに。その場の三人、誰もがみんなそう思っていた。僕たちは動かなかった。男もまた僕たちが動くまで動かなかった。やがて、店の中にお客さんが入ってきた。小さい子供だ。変なことになるとやばいので、店長、俺が持っていきますよ。と言って、早くこの男に帰ってもらうことにした。僕がメロンの箱を抱えて歩き出すのを確認すると、男は後ろからついてきた。心配になった店長がその後に続いている。外に出ると、店の前にはよく見かけるありふれたバンが止まっていた。これが男の営業車のようだ。車に積んでくれ。男が後ろのハッチを開けると、中にはメロンの箱の山が積まれている。かと思いきや、中はもぬけの殻。代わりに同じくつなぎを着た男がいた。目つきの悪い男だった。ここに置いときますよ。なるべくその男の顔を見ないようにして車の中へ箱を置くと、僕は逃げるように車から離れた。僕の背後でハッチを閉める音がする。その直前、車の中にスタンバっていた男の、チッという舌打ちが確かに聞こえた。彼らはそのまま素直にバンに乗り込むと、車を急発進させて、街の中へ消えていったのだった。今から少し前の話。僕の家は5人家族なんだけど、みんな体調が悪かった。それぞれ病院に通院していて、特に僕は一番悪く、消化器系の内臓がかなり弱っていて、消化しないで食べ物が出てきたりするから内科へ。また、ひどい不眠症で、自転車に乗っている時だけひどい睡魔に襲われて何度も危ない目に遭っていたから心療内科へ2箇所通院していた。本当になんでこんなにみんな体調が良くないんだろうって思っていたある日、母が何とも言えない顔をして職場から帰ってきた。ただいまも言わず母の口から出た言葉は、お祓いしてもらおうの一言だった。何でも母の同僚の人が数ヶ月前から何か言いたそうに母の方を見ていたらしい。で、母もその視線が気になって、どうかしたの？何か用でもあるの？と聞いたそうだ。その同僚の人は母に、こう言った。
田中さん、今、田中さんのご家族、みんな体の具合良くないんじゃない？田中さんだけじゃなくて、家族の方にもやがかかっているように見えるのよ。お母様はお年からというのもあるんだろうけど、発疹とか。ああ、先月亡くなられたペットの鳥さんが目を守ってくれたのね。あと、旦那さんは腰、田中さんは腰までの下半身。下のお子さんは生理痛もそうなんだけど、頭痛がひどいとか。特に上のお兄さんが体調が悪いと思うんだけど、どうかしら。9年前他界されたお父様が上のお兄さんにしっかりとついていて、なんとか守ってくれているみたい。これは家の状態が原因だからお祓いをおすすめしたいんだけど、神主さんを神社からお連れしなければならないので、これがオカルトみたいで嫌なら、せめて家の四方向に塩をまいて。で、これもオカルトみたいよね。ごめんなさい。と、その同僚の人がとても切ないような悲しい顔をして、勘違いならいいんだけれど、と話してくれたそうだ。僕も家族もみんな、オカルトなんて馬鹿にしていたけど、その話を聞いてゾッとした。その同僚の人は、自分たちの家族構成を知るはずもなく、母も体調不良なんてことは、職場の誰にも話していなかったのだ。でも、その方が言ったことは、一つも外れてなかった。家族構成と年齢を含め、体の悪い場所、祖父が亡くなった年月、その話の前の月に長年飼っていた鳥が死んだこと、すべてが当たっていた。その同僚の人が勧めてくれた神社に頼んで、家を丸ごとお祓いしてもらってからしばらくすると、嘘のようにみんな体調が良くなった。僕もしっかり食べ物が食べられるようになったし、眠れるようになった。その頃から祖父の遺影が白く濁ってしまった。なんだか遠くに行ってしまったみたいな感覚があって、少し寂しかった。僕が大学生だった10年ぐらい前の話。自称霊感の強い後輩 A 君と古いリサイクルショップへ行った時のこと。リサイクルショップといっても築30年は経っていそうなボロボロの外観の骨董品屋といったイメージだった。店の上の看板には、貴金属、骨董品、電化製品、オーディオと手書きで書かれていて、おそらく骨董品屋から何でも屋になったんだろう。もともと A の電子レンジを買うため出かけていたので、ちょっと覗いてみようと、僕はその店に入ってみた。僕は霊感なんて全く信じていなくて、A の自称霊感持ちというのも、合コンで目立つための技みたいなもんなんだろうと内心馬鹿にしていたが、そんな僕でも店の中に入った瞬間、違和感というか、なんだか嫌な予感がした。あの感覚は、あの時初めて味わったもので、うまく言葉では言い表せない。でも、その嫌悪感の正体はすぐにわかった。とにかく品物が乱雑に並べられて、骨董品と骨董品の間にパソコンが置かれていたり、古本が並んでいる端に、
ブックレスト代わりのお皿が置かれていたり、あまりにも規則性がなさすぎて気分が悪い。店主の姿が見えなかったので、万引きし放題だな、と A に話しかけたが、A がいない。見ると A はまだ店先でぼーっと上の看板を見ていた。おい A、あったぞ、電子レンジ5000円。と声をかけたら、やっと A が店の中へ入ってきた。だがこんなことを言うんだ。やっぱり中古はやめとく。A のその言葉に僕は、まあ、そっか、そんな安くもないもんな、5000円だと。そう言うと、その後すぐに A がつぶやいた。それに、ここ、なんかいる。一瞬ドキッとした。だが、次の瞬間には、軽くイラついていた。いかにも出そうな雰囲気の店で、お約束の霊感発揮か？そんなことを思いながら、どこら辺にいるんだ？と聞くと、A は黙って上を向いた。上？僕も真上を見るが、薄暗い天井と蛍光灯しか見えない。店の奥へ向かうと階段があった。一階が意外と広いことにも気がついた。例の乱雑さで商品が並んでいる棚が3列置いてあった。僕が階段を登ってみようとしたとき、A が小声で、やばい、もう見られてる、と言った。こいつは僕を怖がらせて喜んでるんじゃないかと思いながら、僕は階段を登った。だが、一段目を登ったとき、周りの空気が急にひんやりしているのに気がついた。階段を登るたび、なんだか嫌な予感がしてならない。進むのがためらわれる。それでもなんとか足を動かしていると、ようやく、徐々に2階が見えてきた。意外と明るい。最後は足元に注意しながら一気に登った。そうして2階の光景を見て愕然とした。あたり一面全部着物だった。それも成人式や結婚式で着るような派手な晴れ着だった。ずらーっと奥まで、まるでかかしのように袖に棒を通されて立っている。その時、奥の着物が揺れたように見えて、僕はそちらに目を向けた。瞬間、はっきりと見た。明らかに敵意を持った目の女性の顔。揺れる着物の後ろに女性がいる。急に息が苦しくなって吐き気がしてきた。後ろから階段を上がってきた A が何か言ったが、何を言ったのかわからない。僕はそこで意識を失った。目が覚めると A とおじさんが喋っていた。喋っている内容はわからなかった。おじさんもこの店の店主なのかどうかわからない。だが自分のいる場所はわかった。僕はまだ2階にいる。もう着物の方は見られない。またパニックになりながらなんとか逃げようとするが、うまく立てず、階段の前でこけてしまう。A とおじさんが支えてくれて、やっと階段を降りた。
すぐに店の前まで出て、排水溝に思いっきり吐いた。真っ白な吐砂物が排水溝に流れていく。苦しくて苦しくて、このまま気を失って死ぬんじゃないかと思った。A が背中をさすりながら、あの目見ましたよね、と聞いてきて、また思い出して吐いた。吐けるだけ吐いた方がいいっすよ、と A が言ったが、僕は妙になるほど、と納得していた。A の言葉通り、ひとしきり吐いて、ようやく楽になってきた。そこで僕は A に尋ねた。あれが幽霊？ A は答えた。そんなところです。でも幽霊っていうよりは怨霊だと思います。店主のおじさんとも話したけど、あの着物は全部中古なんだそうです。ということは、もしかしてあの女が前の着物の持ち主か？そうだと思います。ここからは推論なんですけど、と A が説明してくれた。要するに、晴れ着は成人の祝いや結婚式に親が娘に買ってあげる大事なもので、やむを得ない事情を抱えた女性が質入れをする場合が多いこと。その晴れ着に対する未練や後ろめたい感情が集中している場所だったこと。僕が見たあの敵意丸出しの目は、晴れ着を見に来る客を遠ざけようとする女性たちの目で、僕が店に入った時から見られていたということ。今もあの顔を思い出すと、少し気分が悪くなる。二ヶ月ほど前のある晩に、友人から電話がかかってきた。部屋から出られなくなったから助けに来てくんないか、とのことだった。何がどうなってそうなったのかと聞くと、出口がわかんないんだ、迷った、とのことだった。僕は冗談だと思って、お前何言ってんだ、と返しても、ものすごく真剣な声でお願いされるもんだから、仕方なく友人の住むアパートへ向かった。アパートに着いてインターホンを押しても反応がなく、鍵はかかってなかったのでドアを開けて中へ入った。部屋の中は見たところ特に変わったことはない。おい、来たぞ、と大声で呼びかけると、友人から、助けてくれ、と返事があった。何か事故でも起きたのかと、すぐ部屋の方へ行くと、友人が部屋のリビングの真ん中で、呆然と立っていた。おい、ふざけんなよ、お前、と、友人に言っても、彼は、本当に出られないんだ、との一点張り。なんともねえってば、外出てみろよ、と言うと、友人は部屋から出た。友人の部屋は 2LDK で、リビングと寝室がつながっていて、二つの部屋も玄関に続く渡り廊下からも、入れるような作りだった。友人は玄関の方へ向かったと思いきや、いきなり曲がって寝室に入っていて、
またそこからリビングへ戻ってきた。友人は真っ青な顔をしながら、また部屋から出ると、またぐるっと回って部屋に入ってきた。さすがに僕も、お前さ、ふざけてんじゃねえぞ、と切れ気味で言うと、彼は、本当にわかんないんだ、と言って聞かない。どうやら様子がおかしいので、僕は強引に彼を家から連れ出した。ただごとではないと思ってどうしようか悩んだ挙句、とりあえず僕の家に泊めることにした。翌日は会社を休んで彼を病院へ連れて行った。診断の結果、脳梗塞とのことだった。命には別状はないようだが、しばらく入院が必要とのこと。脳に異常があると、ああも奇妙な行動を起こすものだと、個人的にすごく怖かった。部屋から出られない友人の話を読んだけど、うちの親父の同僚も同じ症状があったそうだ。毎日通っている自宅から会社への道なんだけど、ある日、急に同じ道をぐるぐる回り出して、道がわからない、どこにいるのかわからなくなった、と言って自分の頭をバンバン叩いて泣いたそうだ。親父が心配して、彼に精密検査を受けさせたら、アル中と、軽い脳梗塞だったそうだ。みんなも気をつけて。私が子供の頃、父親から聞いた話です。私の家の近くには商店街があって、商店街の真ん中に大きな肉屋があり、その肉屋には色白で綺麗な娘さんがいました。肉屋の中には見たことがあるかと思いますが、よく大きな冷凍庫に大きな豚の肉が吊るしてあります。子供の私にはその豚の肉が巨大な生物に見えたものです。その肉屋の娘さんも年頃になって、ある時結婚して嫁いでいきました。ですが一年後には離婚して実家に帰ってきてしまいました。その時は、あんなに綺麗な人をもったいない、と近所の噂になっていましたが、そんな綺麗な女性を世間の男が放っておくわけもなく、離婚後一年で再度嫁いでいきました。今度のお相手は40歳前後の中年男性で、親としてはもう少し若い男性をと願ってはいましたが、娘さんは今で言うバツイチ。早く孫の顔も見たいということで、しぶしぶ嫁がせましたが、しかし、その結婚も長くは続かず、今度は半年で離婚となってしまったそうです。すると近所の目は、最初の結婚の時は相手の男性が悪いように言っていましたが、噂が噂を呼んで、その噂は意外と外れてはいなかったそうです。噂の内容というのは、昼間はとってもよく気が利く両家の娘という感じですが、彼女は夜になると、異常な行動をとるのです。寝ている旦那さんの体にすり寄ってきて、
旦那さんの匂いをいつまでも嗅いでいるそうです。最初は旦那さんも我慢しているものの、毎晩毎晩匂いを嗅ぐ仕草は、まるで、そう、豚のようです。肉屋の娘、色白の肌、豚のような仕草。あまりにも奇妙で気持ちが悪くなり、ある晩、その旦那さんは真実を確かめるため、夜の妻のことを観察しようと、その日は早く寝たそうです。妻が匂いを嗅いでいる姿を、そーっと薄目を開けて観察していると、彼女は小さな声で、と、うなっていたそうです。その噂話が広がって、肉屋さんもいたたまれなくなり、どこかへ引っ越して行ったのでした。春、実家をリフォームと建て増しをすることになった。実家は自営業をしていて、居住スペースと店舗兼倉庫が二世帯住宅のような作りになっていたから、居住スペースがすごく狭かったのだ。うちの家族構成は、父、母、祖母、祖父、俺、姉と妹の七人で、結構大所帯だったから、自分の部屋もなかった。数年前、隣に住んでいた一人暮らしのおじいちゃんが亡くなって、地続きのその土地を買ったこともあって、今住んでいるところを全部店舗と倉庫にして、その買った土地の方に家を建てようということで、リフォームと建て増しが始まった。普通だったら、工事中はよそのアパートかなんかに住むと思うけど、俺の家はリフォームと建て増しだったこともあって、次のような感じで工事を進めることになった。1、隣の更地に家を建てる。その間は今まで通りの家に俺たちは住む。2、家が建ち次第、俺たちは隣の新築に引っ越す。3、引っ越し完了後に今住んでいる家の方の工事を開始する。工事が始まって、俺たちは新しい家が建つのをワクワクして待っていたんだけど、その頃から変なことが起こり始めた。ことの起こりは、工事が始まって数日経ったある日、夜中にトイレに行った妹が叫び声を上げて、家族みんなが起きる騒ぎが起こった。俺の家は1階にしかトイレがないんだけど、トイレはその工事現場に面した部分にある。妹の叫び声で家族みんながトイレに駆けつけたら、妹は震えながらトイレのドアの前にへたり込んでいた。落ち着いた妹に話を聞くと、こんなことを話し出した。中二の妹は試験前ということもあって、畳の部屋で勉強していたそうだ。夜中になり、だんだん眠くなってきたので、トイレに行ってから寝ようと、妹はトイレに向かった。うちのトイレは和式なので、しゃがんで用を足していたら、なんだか視線を感じる。でもまあ狭いトイレだし、誰もいないのはわかりきっているから、さっさと済ませて部屋に戻ろうとした。用を足し終わって、
水洗レバーのある上の方へ視線を向けると、トイレの上にある小窓に目が行った。トイレの窓は格子になっているんだけど、その格子越しに何かがいる。何かがいるような気がする。しゃがみながらそれを下から見ていると、だんだんとそれははっきりとしてきた。はじめは何か影のようなものだったのが、輪郭が見えて、やがてそれは知らない老婆の顔だとわかった。それで妹は叫んで、無我夢中でトイレを飛び出した。でも俺たち家族は、そんな妹の話を聞いても半信半疑だった。だって、ひいじいちゃんの代からこの場所に住んでいるけど、一度もそんなことはなかったのだ。だから、妹が寝ぼけてトイレに行って、見間違えたんだろう。ということでその場は落ち着いた。でも、それから本当に、いろいろなことが起こり始めた。一つ一つ挙げるとキリがないけど、俺も含めて家族みんなが大なり小なり怖い体験をした。それで家族みんなの話に共通しているのが老婆。妹のように顔を見る者もいれば、声を聞いた者、夢に見たものなど、様々だった。あと、その体験をした場所が全部、工事している側の家に面した部屋だってこと。こうなってくると、家族みんな、楽しみだった新築への引っ越しが嫌になってきた。はじめはそんな意見に否定的だった親父も、さすがに家族みんなが体験すると。それに家族内で引っ越しへの空気が悪くなっている中、隣の工事現場で作業していた大工さんが怪我をし始めた。はじめは一人が怪我をしただけだったのに、気づけばみんなどっかしら怪我をしているような状態になった。この頃にはもう本当に引っ越すのが嫌だった。だってさすがにおかしい。工事現場の人が相次いで怪我をするなんて、よくある怪談話じゃあるまいし。そんな時、隣の工事現場の隅で、あるものが埋まっているのが見つかった。埋まっていたのは、大きくて埋まっていたとは思えないほど黒光りした仏壇。壺の中には、包帯の幅をもっと広げたような黄ばんだ布切れと、爪と歯がいくつも入っていた。これには俺たち家族も、発見した工事現場の方も、本当にゾッとした。俺たちの隣の家で何が起こっていたんだろうって。もともと住んでいたおじいちゃんとは親しくしていたし、仏壇が埋められたのも、ここ数年の話ではなさそうだってことだったし。あの見知らぬ老婆と関係あるんだろうか。これからどうなるんだろう。学校の帰り道、気が向いたので、少し回り道をして、裏山を通って見ることにした。猫じゃらしで遊んだり、
花を摘んだりしながら歩いていくと、いくつかの建物が見えてきた。ちなみにそれは廃墟になった住宅地で、そこ自体には何度か行ったことがあった。ついでにここで遊んでいくか、と思い、ずんずん奥へ入っていった。一棟、二棟、と来て、一番奥の三棟に登り、あたりの景色を見回していたとき、うっそうと茂った雑木林の奥に、もう一つ建物があるのを見つけた。あれ？あんなところに建物あったかな？と思って、とりあえずそこへ行ってみることにした。近づいてみると、その建物は他の三棟よりも少し大きく、四階建てだった。とりあえず一階に登ると自動販売機があり、見たこともないジュースが売っていた。商品名の書いてない真っ赤なラベルだけのもの。難しい旧字体がびっしり書いてあるもの。ただ一文字、血と書いてあるもの。細かい文字で、ありがとうとびっしり書いてあるもの。それを見て少し怖くなったが、とにかく2階に上がってみることにした。2階に上がってバタバタドアを開けまくって遊んでいると、一つだけ開かないドアがあった。仕方がないので、ドアについている新聞受けから中を覗き込むと、誰かの顔が見えた。それは、まだ幼稚園ぐらいの幼い男の子の顔だった。新聞受けの横長の四角い空間を挟んで、男の子と自分は顔を向かい合わせている状態だった。一瞬ビビったけど、部屋の中からアニメソングが聞こえてきたので、誰か住んでたのか、と思い、ほっとした。幽霊が出るとき、普通はアニメの歌なんて聞こえないと思う。安心した俺は、向こうの男の子を笑わせてやろうと、そのアニメのキャラクターのモノマネをした。男の子は声を上げて笑った。俺は調子に乗って別のキャラクターのモノマネもした。男の子はまた笑った。よし、次は木の枝でも突っ込んで脅かしてやろう。俺は木の枝を探すため、一旦新聞受けから顔を離した。すると、木の枝を探す俺の視界に開いたドアが入る。男の子がドアを開けたのかと思ったが、何かがおかしい。そこにいたはずの男の子はいなくなっており、しかもドアの内側は新聞受けのポストになっていたのだ。幼稚園児の男の子といえど、顔なんて突っ込めるはずはない。確かに、新聞受けの小窓から、お互い顔を合わせていたのに。それに気づいた瞬間、ドアノブがすごい勢いでガチャガチャ回り始めた。俺は2階から飛び降り、めちゃくちゃに走って家に着いた。どこをどう走ったのか全く覚えていない。その後何度もあの廃墟には行ったが、一度もあの四棟目の建物を見つけたことはない。雑木林の中に友達を連れて行ってみたこともあったが、見つからなかった。
何より雑木林の奥は崖になっていたんだ。妹から聞いた話。それは妹が近所のお寺に用事があって、そのお寺から帰宅する途中のことだった。照りつける夏の日差しと、けたたましいセミの声にうんざりしながら、妹は近道をしようと裏道に入った。しかし、何かがおかしい。どうやら道を間違えてしまったようで、見たことのない風景が広がっていた。住宅街を歩いていたはずなのに、いつの間にか左右に田んぼが広がっており、周囲は竹林に囲まれていた。前方には小屋があり、モーター音のようなものが聞こえてくる。人影はない。進んでも抜けられる保証はないと悟った妹は、すぐに引き返そうと思った。だがその時、リーンと鈴の音が届いた。背筋に冷たいものを感じた妹は、きびすを返さず進むことにした。妹が歩みを進めると、リーン、リーン、と鈴の音が響く。最初は鍵についたアクセサリーのせいだと思っていた。いや、思い込もうとした。だがそもそも鍵に鈴などついていない。徐々に大きくなっていく鈴の音は、明らかに背後から聞こえていた。妹は追い立てられるように歩く。鈴の音はついてくる。いつの間にかセミの鳴き声は止んでいた。田んぼの稲穂は枯れており、生暖かい風に揺られて手招きをしている。気がつけば、小屋がすぐ目の前に迫っていた。もしかしたら人がいるかもしれない。藁にもすがる思いで小屋に向かったのだが、その時気づいてしまった。小屋の中からする音はモーター音などではなかった。と地を這うようなうめき声だったのだ。その小屋に行ってはいけない。そう思った妹は小屋の前を通り過ぎ、とにかく先を急いだ。鈴の音に追いつかれたらどうなってしまうのだろう。小屋の中にいる何かに気づかれたらどうしよう、と恐怖しながら。しばらくして、さーっと視界が開けた。目の前に広がったのは、見覚えのある大通りだった。排気ガスとアスファルトの匂いが、妹を現実に引き戻す。鈴の音は、もう聞こえない。背後を振り返ると、自分の知っている細道が続いているだけであった。あれは一体何だったのだろうか。セミの鳴き声がうだる空気を揺るがす中、妹は呆然と立ち尽くしていた。自分は
霊感とか一切なくて、心霊体験とかしたことはない。ずっとそう思っていた。だが思い出した。小学校に上がる前の話。心霊体験ではないかもしれないが、本当に起こったこと。なんで今まで忘れていたのかが不思議。家の近くに森みたいなところがあって、近所のガキ同士よく遊んでいたんだけど、ある日突然、奥のでかい木の下に人形が置かれていた。黒いドレスみたいなものを着た黒髪の人形。頭が大きくて三つ編みのお下げ。はっきり覚えてるんだけど、顔はあんまり可愛くなくて、ちょうどこっちを向いて座らせるように置かれていた。今思うとただのいたずらなんだと思うが、幼心にめちゃくちゃ怖かったのを覚えている。呪いの人形とか言われるようになって、子供たちの間でいろんな噂話が飛び交うようになった。目が光るとか、喋るとか。ある時、グループで集まって人形を見に行った。目が光るところを確かめる、とかそんな理由だったと思う。怖くてそばには近寄れないが、少し離れてみんなで見ていた。そしたら、突然一人が金切り声で、動いた!って叫んだから、全員一目散で死ぬ気で逃げた。みんなが逃げてきたところで、人数を数えたら、一人足りない。グループの中で、一番年上の安田くんがいなかった。安田くんはその時ちょうどサッカーで足を骨折していて、松葉杖をついていた。その安田くんを置いてきてしまったことに気づいて、みんなが焦った。やばいと思ったけど、引き返す勇気もない。その時、崖の上の方から松葉杖をついて、必死にこっちに向かってくる安田くんが見えた。なんでそんなところにいるのかわからなかったが、確かに安田くんだった。あ、安田くんだ!とみんなが叫んだ。その瞬間、崖の上の安田くんがすっと消えた。本当にいきなりだった。安田くんは俺たちのすぐそばにいた。まるで瞬間移動したみたいだった。え?と思って、さっきまで安田くんのいた崖の上を見たが、誰もいない。安田くん、どうしたの?と話しかけるが、安田くんは俺たちが言っていることがさっぱりわからないみたいで、何も覚えてないし、崖の上には行ってない、と言った。しかも安田くんは、初めから松葉杖は持ってきていなかった。これは本当の話なんだけど、今あの時のグループの人が何をしてるか知らないが、もう一度集まって話したい。あれは何だったのか。人形はあれからどうなったんだろう。こんな記憶思い出すんじゃなかった。小屋。弟が最近一人暮らしを始めた。通称小屋。小屋は父の店の倉庫の一角にある事務所みたいなところなので、家賃は必要ない。キッチンやトイレなど設備はきちんと揃っていて、部屋も
6畳と4畳の和室があって、結構広い。父の店のすぐ近くだし、実家からも近い。一人暮らしとは言っても、弟の生活拠点は実家で、小屋は友達とお酒を飲んだりするためのたまり場みたいなところとして使っている。小屋の前の住人は二人いたんだけど、その両方が、あそこはちょっとやばいね、なんて話をしていた。夜寝ていたら天井裏で足音がするらしい。小屋の周辺は野良猫が多いので、その音だろうと父は言っていた。ただ、四畳の部屋は弟も何か気持ちが悪い感じがしていたらしく、ほとんど使うことがない。ちなみに、前の住人が引っ越した理由は、心霊現象がどうのとかではなく、結婚とか転職とか普通の理由だった。で、いつものように友達3、4人を呼んでお酒を飲んでいた時のこと。友達の A が先に潰れて寝てしまった。弟と他の友達はお構いなしに飲んでいたんだけど、突然、寝ている A が、ああ、と、うなり出した。最初は放っておいたけど、あまりにうるさいので、おい、お前うるさいよ、と怒鳴ったら、ピタッと止んだ。その後も何度か A はうなっていたけど、怒鳴ると静かになる。そろそろ寝ようかって話になって、そのまま雑魚寝することになった。弟は A の隣に寝た。電気を消してうとうとしていると、また A がうなり出した。今度は弟の服を引っ張ってくる。お前は何寝ぼけとうや、やめろって言いよろうが。と、A の手を引き剥がして寝ようとしたら、A が起き上がって正座をして、弟の枕を引っ張りながら、ああ、ああ、と唸っている。うるさいし、眠れないし、他の友達も、おい、いい加減にせんや、と一緒になって押さえつけた。すると A が、はっと起きた、というか、我に返った。A は、あれ？俺何しようと？と言って、そのまま眠りについた。その後は朝まで静かだった。翌日、A にそのことを言うと、全く覚えていなかった。A はそれまでも何度か実家には泊まりに来ていたけど、小屋に泊まったのは初めてだった。普段は寝言もいびきもない人らしく、弟は、やっぱあの小屋ってなんかあるとかいな、って言ってビビっていた。でも多分今日もあの小屋で友達と飲むんだと思う。ノート。小学校の時の話。俺の通っていた小学校はかなりのバカ学校で、俺はどうしてもクラスに馴染めず浮いていた。ヘビーないじめこそなかったが、何かにつけてクラスのガキ大将的なやつとその取り巻きに因縁をつけられ、今思えば可愛いものだが、いたずらされ、からかわれていた。その日も俺はノートを隠されていた。連日のことでもう本当に頭に来ていたので、俺もガキ大将のノートを隠して
仕返しすることにした。昼休み、みんなが校庭に遊びに出た隙に、やつの机を調べてノートを見つけた。その時、隠す前にノートを盗み見てやろうと思いついた。ノートは下手くそな字で溢れ、簡単な漢字も間違え放題で。やっぱりこいつバカだ。こんなところ早く卒業して、とか思っていたのだが、急に真っ白なページが続き出した。ん?と思ってめくっていたら、白いページに汚い字で一言、高島様と書かれてあった。高島は俺の名字だ。続いて下の名前で、ゆうすけ様。そして次のページには、サイズはぐちゃぐちゃで、ページの枠からもはみ出し、書き損じには鉛筆で乱暴に訂正がしてある、高島様という文字がノートを埋め尽くすほど書かれていた。俺はノートを隠すのをやめた。飛ぶ女。大学生の頃、一人暮らしをしていた。6畳の 1K で2階建てのアパートの1階に住んでいた。部屋自体にはそれほど不満はなかったが、上の部屋の住人に問題があった。とにかくうるさい。安アパートなので、足音が響くのは仕方ないが、それにしても、ドン、ドン、とよく聞こえていた。たまに頭に来て、音が聞こえた時、天井を叩き返してやったこともある。掃除機の棒の部分とかで。すると、音は止むんだけど、しばらくすると、また聞こえてくる。音はだいたい夜の11時から12時ぐらいに聞こえた。ひどい時は深夜2時、3時頃にもあった。5分から10分ぐらい続いたと思ったら止んで、2、30分してまた聞こえてくる。よく聞いてみると何か飛び跳ねているような音だった。部屋中を端から端まで。あんまり続くので、上の住人に文句を言いに何度も言った。でも、いつも出てこない。昼間でも、夜でも。音がした直後に言ったこともあるけど、完全無視。半年経って、我慢が限界に達した。とにかく頻繁に会ったのでムカついて、中の住人が何をやっているのか気になりだした。それである日、確かめてみることにした。ドアスコープってありますよね。中から外が見えるやつ。そのドアについていたものは安物だったので、ドライバーでこじ開けられるんじゃないかと考えついた。つまり、音が聞こえている間にスコープを外して覗いてやろうと思った。思いっきり犯罪です。だけどその時は本当に頭に来ていて、俺も普通じゃなかったんだと思う。そして夜、音がしだした時、こっそり2階へ向かった。ドライバーを使って、スコープを外し、中を見た。中で、女が飛んでいた。若い女だった。髪の毛は、腰よりも少し上ぐらいまでの長さ。そいつが飛び跳ねるたび、髪の毛がふわっと舞い上がった。その光景にもビビったけど、さらにゾッとしたのは、
女の表情。笑っていた、ものすごい満面の笑顔だった。そいつが人間なのか幽霊なのかもわからなかった。どっちにしてもろくなもんじゃない。中の女に気づかれないよう、そーっと部屋に戻った。部屋に入ると、まだ、ドン、ドン、と音が響いていた。部屋にいたくなくて、ファミレスで一晩過ごした。それからすぐに引っ越した。その後のアパートのことは何も知らない。引っ越しの時、大家さんに聞いたら、2階には2年前から女子大生が住んでいるそうだ。でも、髪型はショートカットだったと言っていた。祖父母の家。子供の頃、夏と冬の休みに入ると、田舎で二人暮らしをしている祖父母の家に遊びに行き、休み明けギリギリまでいるのが習慣だった。両親は共働きだったので、お盆と正月以外は祖父母と三人で、子供にとっては古くて大きな家で過ごした。小三の冬休みのこと、一階の部屋で祖父母と寝ていた。夜中トイレに行きたくなり、暗くて長い廊下が怖かったので、隣の布団で寝ていたばあちゃんを起こして一緒に行ってもらった。自分が先に用を済ませ、体が冷えるから先に戻れとばあちゃんが言ってくれたので、一人で廊下を歩き始めた。薄暗い廊下の中ほどまで来たとき、右手の階段の上から足音が聞こえた。その足音が気になり、立ち止まって耳を傾けた。乾いた木の床を、と、すり足で歩くような音。下に立って見上げると、階段が途中で180度折れている踊り場の正面の窓に、2階の廊下を歩く白い着物を着た色白の男性の足が映っていた。なんだ、誰かいるのか、と、そのまま部屋に戻って寝てしまい、翌朝には忘れていた。それを思い出すこともなく時は過ぎ、中一の冬休みも例年通り滞在していた。寝る前にトイレに立った際、ふとその時のことを思い出し、何か妙に気になって階段の前に立ってみた。2階は真っ暗で、窓には何も映っていない。あの時と照明の条件は同じなのに変だなと、立つ位置を変えたり、少し階段を登ってみたりしたけど、窓には2階の廊下なんて映らない。そこで初めてぎょっとした。あの足は何だったのでしょう。寝ぼけていたということなのでしょうが、その時はほんのりと怖い思いをしました。10年前ぐらいでしょうか。あるテレビ番組で潜在能力を高めて超能力のような力を引き出して宝くじを当てる。というものをやっていました。その中で訓練として、一円玉をおでこに何枚も重ねてくっつけていくというのがあったんです。
一枚だけでしたら皮脂や汗でくっつきますよね。でもその上にもう一枚重ねても普通なら二枚目は落ちてしまいます。それをくっつくイメージを強く持てば落ちずに何枚もくっつくというのです。テレビでは子供の方が潜在能力を引き出しやすいということで、小学生の子供が何人もやっていて、実際何枚も一円玉を重ねてくっつけることに成功していました。前を向いてても下を向いても重なった一円玉が落ちることはありませんでした。それを見ていた私は、宝くじが当たるならやってみる、と面白半分に挑戦を始めました。意外なことに、二枚重ねまでは割とあっさりできました。眉間の少し上あたりに神経を集中させて、テレビでは正面から風が強く吹いて押されているイメージで、と言っていましたが、私は見えない指が一円玉を強く押しているというイメージでやっていました。訓練を始めて3日、4日と経つうち、調子がいいと5枚まで重ねられるようになっていました。訓練のつもりで一円玉を重ねておでこに貼ったまま家事をしたりもしていました。貼り付けるのも最初は頭が痛くなるくらい集中してやっとできていたのですが、次第に少し意識するだけでできるようになっていました。やった、これで宝くじ当たるぞ。と、まあ本気にはしていませんでしたが、なんだか自分に特殊能力が出た気分でした。その頃から時々夜中に鈴や鐘の音のようなものが聞こえたりしていました。夏の暑い時期だったので、どこかの家の風鈴が鳴っているのだとあまり気にしていませんでした。ここまで聞いていただいて、大体の察しはつくと思います。それからは何度となく幽霊のようなものを見るようになってしまったのです。幽霊のようなものという表現は、私が見間違いだろうと思うようにして、自分自身認めたくないからです。当時の私の家は、近くにお墓が2カ所あって、その中間地点に立っていたのですが、霊感の強い友人曰く、霊道にかかっているとのことでした。それまではあまり気にしたことはなかったのですが、だんだんと見える姿がはっきりしてきたり、回数が増えてきて、さすがに見間違いや勘違いだと言い聞かせるには厳しくなり、怖くなってきたのです。そして、もしや一円玉の訓練と関係あるかも、と、やっと気がついたのです。私はすぐに一円玉を貼るのはやめにしました。その後も幽霊のようなものは見えましたが、訓練をやめてから少しずつ見えなくなって、今はほとんど見えません。見えたように感じることはありますが、例によって見間違い、勘違いだと言い聞かせています。これは私の体験談ですが、同様の体験をされた方がいたら、あるいはこれからしてみようという方がいたら、どうなったのかを教えていただきたいです。
不思議な記憶というか、今でも鮮明に覚えている記憶。小学校5年生の夏休み、家の裏手にある大きなグラウンドで、夏休みの自由研究である身近にいる昆虫リストを作っていた。するとグラウンドの隅、地面がコンクリになっている場所で、下水道に通じるであろう錆びた鉄の扉を見つけた。興味本位で取っ手をつかんで開けてみると、下に続くはしごが見えた。それを見た僕は冒険ごっこがしたくなり、すぐさま家に帰って懐中電灯を取ってくると、ワクワクしながらそのはしごを降りた。下についてみると床は金網になっていて、さらに下には暗渠があるらしく、小さく水の音がしていた。嫌な匂いはしなかったので下水ではないと思う。通路は後ろと前の二つの方向に伸びていて、とりあえず正面に歩くことにした。懐中電灯で足元を照らして、ワクワクしながらしばらく歩くと、目の前に鉄格子が現れて行き止まりになっていて、すぐ脇には上に伸びるはしごが設置してあった。もっとすごいのが見れると思ったのに、とがっかりしながらはしごを上がった。歩いた距離からして道路を挟んだ反対側の空き地のあたりにでも出るんだろう、と予想しながら、蓋を開けて地上に出ると、降りた場所と同じところに出て、おまけに夕暮れ時だった。入ったのは昼過ぎのはずだった。なんだか怖くなってきて、とりあえず家に戻ろうとグラウンドを後にしたんだけど、何かが変。なんというか、風景が微妙におかしい。大まかなところは見知った近所なんだけど、いつも駄菓子を買っていた雑貨屋が見たこともない民家になっていたり、公民館が病院になっていたりした。道路標識も見たことない変なマークになっていた。急いで家に向かってみると、やっぱり微妙に変だった。庭には巨大なサボテンが花を咲かせているし、スポーツカーを縦に縮めたみたいな妙なデザインの赤い車が駐車場に停まっていた。玄関の脇にはインターホンの代わりに下を向いた小さなレバーが飛び出している。四つ足のヒゲの生えたキリンのような置物が扉の両サイドに立っていた。でもそこはやっぱり自分の家だった。細かいところは違うけど、どう見ても僕の家だった。表札もちゃんと自分の名字だったし、なんだか間違い探しをしている気分になった。玄関から入っていくのが怖くて、家の裏手に回って台所の窓から中を覗くと、居間で紫色のジンベエを着た父親と、なぜか僕の学校の音楽の先生が仲良く話していた。それを見た僕は当時プレイしていたドラクエ3のことを思い出した。あのゲームって裏世界ってあったよね。あれを思い出して裏世界に来てしまったと思った。慌てて元のグラウンドに戻って、さっきの地下通路に降りて元来た道を引き返した。本当に冷や汗をかきながら必死で走った。
遅れたらもう二度と戻れない気がした。で、入ってきたと思われる扉から出て、無事に戻ってきた。この出来事があってから、怖くて怖くて、グラウンドには近づけなくなった。見るのも嫌だった。あれに関わると、何かの拍子に、また裏世界に行ってしまって、今度は戻れなくなるんじゃないかと、気が気じゃなかった。グラウンドを避けて生活しているうち、引っ越してしまって、結局あれが何だったのか、わからずじまいだった。でも半年前、仕事で近くを通る機会があったので、まだあるのかなと寄ってみた。半分駐車場になっていたけれど、グラウンドはまだあった。でも、当時の恐怖感とかフラッシュバックして、やっぱり近づけなかった。これが僕の体験談。もしかしたら、夢か何かを勘違いしてるのかもしれないけど、なぜかかなり細部まで覚えている。オチとかは特にないけど、自分としてはちょっと不思議な体験をした。京急大師線に乗っていた時のこと。京急川崎から乗って川崎大師で降りる予定だった。でも椅子に座れたのと平日の午前中で比較的車内が空いていたのとで、京急川崎を出発して、割とすぐ、うとうと寝てしまった。そのまま寝過ごして、終点の小島神殿まで行ってしまった。大師線って、終点の小島神殿で折り返して、また京急川崎に向かう。なので、電車から降りず、そのまま車内にいたら、車掌さんに、この電車は回送になるから次の電車に乗ってください。と言われて、電車を降りてホームのベンチに座って待っていた。スマホをいじったりして時間を潰していたけど、なかなか次の電車が来ない。いつもだと10分から15分間隔ぐらいなんだけど、30分近く来ていなかった。電光掲示板にもちゃんと次の電車の時間が出ていて、もうその予定時刻を30分近く過ぎている上に、遅延云々の記載やアナウンスもなし。さすがにおかしいと思って駅員に聞きに行ったが、駅員室には誰もいなかった。この時点では、なんか事故でもあったのかな?ぐらいにしか考えていなかったけど、このまま駅で待ちぼうけも嫌だったので、歩いて川崎大師まで行くことにした。小島神殿の駅界隈って、もともとそんなに人通りの多いところではないんだけど、なんだか不気味なぐらい誰もいない。産業道路まで出てきて、そこでさらに驚いた。車が一台も通ってない。いつもならかなり交通量の多い道路なのに、ちなみに信号は普通に機能していた。この辺りから少し怖くなり始めた。結局、小島神殿から川崎大師まで歩いている間の30分ぐらい、誰にも会わず車も見かけなかった。
コンビニは入ってないのでわからないが、対面式の個人商店にも人はいなかった。途中で通った産業道路駅と東門前駅にも客も駅員もいないようだった。相変わらず車も通らない。でもそれ以外は至って普通だった。信号も機能しているし、看板の文字なんかも同じ。スマホも特に異常はなかった。歩いている時暇だったので、友達と LINE していた。とにかく不気味だったので、家に帰る前に川崎大師の本堂にお参りしていくことにした。大師の参道にも誰もいない。お土産屋さんも無人だった。もう本気で怖くなっていたので、早足で本堂まで行って、祈るような気持ちでお参りしてきた。ここから不思議なんだけど、お参りをしてくるっと後ろを振り向いたら、いつも通り、人が大勢いた。え、あれ、さっきまで誰もいなかったのに、みたいな感じで驚いた。その後は何事もなく、人も車もいる、いつも通りの風景。そして歩いて無事に家に着きました。お大師様に、助けられたんだと思っている。僕は一瞬、どっかの世界に迷い込んだのだろうか。小学校に上がる前だから、4歳か5歳の頃の話。親戚だか誰かの、確か結婚式だからと、新幹線に乗ってどこかへ行った。どこかというのは覚えてない。確か新幹線に乗ったから、東京から見て西の方だと思う。両親はいなくて、祖母のお友達という人と一緒だった。その当時、とにかく私は家で可愛がられていなかった。妹と弟の方が明らかに可愛がられていた。愛想もなく、変に諦めがよく、物も欲しがらず、お友達もいなかった。だから祖母の家に預けられていることが多かったし、家族で出かけることなんてなかった。出かけるのは知らない親戚とか祖母のお友達とかばかりだったので、この時のお出かけも変だとは思わなかった。電車を乗り継いで知らない親戚の家に行った。古くて広い平屋建ての縁側のある家だった。知らないおばさんに、明日は式があるんだけど、あなたはつまらないでしょ？ここでお留守番しててもらえるかな？本もいっぱいあるし、奥にテレビゲームもあるから、と言われた。当時、そのテレビゲームは、誰の家にもある状態だったのに、私は買ってもらえなかったので、嬉しくってお留守番を引き受けた。その家には知らない人がいっぱいで、私のことを、ああ、家の子ね、よく来たね、と歓迎してくれた。次の日、式があるとかで、知らない人たちは誰もいなくなり、私は一人で知らない家にいた。
初めてテレビゲームで遊んで、漫画も初めて読んだ。そんな好待遇が嬉しくって、漫画を読みふけていたら、ふと気づくと、知らない男の子が4人、障子のところにいた。みんな綺麗な顔立ちの子で、シャツと黒い半ズボンだった。君、家の子？と声をかけてきた。私は、ううん、違う。この家でお留守番してるの。一緒に遊ぶ？と答えた。その子たちは、いいよと言って遊んでくれた。テレビゲームではなく、お手玉とかコマとか、縁側でだるまさんが転んだとか。とにかく私は誰かと遊ぶのが楽しかった。おやつにやたら豪華なお菓子がいっぱい置かれていて、その子たちと一緒にお菓子を食べて、何かおしゃべりした記憶がある。私が、楽しかった、ありがとう、また遊んでくれる？と言うと、男の子たちはこう答えた。もう来れないと思うよ。でも楽しかった。遊んでくれたからいいものあげる。もう遊べないと思うけど、気づいたら嬉しいな。気がつくと、私はおやつの前で眠っていた。男の子たちはいなかった。少しすると、知らない人たちが帰ってきた。誰か来なかった？と聞かれた。私は誰も来なかったと伝えた。なぜなら、男の子たちは、家に来たわけではなく、この家の子供たちだと思ったからだ。私が答えると、大人たちはがっかりしているようだった。次の日、私は家に帰った。祖母が駅で待っていてくれて、抱きしめてくれた。なぜか嬉しかった。今になって思う。私は家の子ではなく、三重の子だったのではと。あの時、私はどこへ行ったのか。あの人たちは何をしたかったのか。聞きたくても、もう祖母もいない。相変わらず、家族ともどうやって距離を縮めたらいいのかわからない。あの男の子たちは何か神秘的な家に着く存在だったのではないか。ちなみに彼らがくれたいいものというのは多分天候、つまりお天気だったのではないかと思う。よくよく考えると、私の記念日はいつも晴れている。逆に体育祭とか嫌な時は雨が降る。昨日の台風や大雨の中、東京だけが晴れたのは自分のせいじゃないかと思っている。なぜなら昨日は海外から2年ぶりに帰ってくる日だったからだ。田舎にある実家に仏壇と神棚が異常にたくさんある。いわゆる本家というやつで、古くて大きい家なんだけど、西側に三つ仏壇を置いている
大きい部屋があって、ちょうど反対の東側の大きい部屋には、かなりでかい木彫りの社を置いた神棚が一つと、その周りに小さくて赤い社を置いた神棚が三つ。その部屋には、ばあちゃんと何回か入ったことがあるんだが、赤茶に錆びて、唾とか握るところがない剥き出しの小刀と、狐の人形みたいなものがたくさんある、とにかく変な部屋。それから一階真ん中の部屋、祖父の部屋に七福神の像や巻物みたいなものがたくさん飾ってあるんだけど、絵も像もなぜか恵比寿さんと大国主さんの二柱しかいない。船に二人しか乗ってないのでなんだかシュールである。住んでいた頃、西の部屋はいいが、東の部屋にはむやみに入らないようにと言われていて、なんだか怖さもあって、あまり入らなかったんだけど、大人になった今思うと、俺の家、ちょっとおかしいな。友達にも、お前ん家広いし、変な感じするから面白い。とよく言われていたような気がする。中学の頃、一度変なことがあった。仲のいい友達の佐藤というやつが、うちによく泊まりに来ていた。なぜかというと、うちが気に入ったらしい。佐藤はサッカー部で、背も高く明るくて、結構モテるやつだったが、少し好奇心旺盛で、心霊スポットに一人で行ってしまうようなやつでもあった。お前の家、でかいし不気味だし、面白いよな、いいな。と、来るたび佐藤は言っていた。ある日、いつものように泊まりに来て、適当にゲームをしたり、談笑して、夜中の2時か3時ぐらいかな。二人ともなんだか眠れなかった。すると、探検したくなってきた。行こうぜ。と、佐藤が言い出した。まあ眠れないし暇だったし、一人で行かせて変なことをされても困るので、俺もついていくことにした。何せ広いものだから、廊下の電気も少なく、懐中電灯を引っ張り出して家の中を回り始める。祖父はすでに他界していて、両親も旅行でいなかったので、その夜、家には祖母だけだった。自分の家だが、夜のこの家はかなり怖かった。普段夜中に行くのは今か台所かトイレぐらいだったから、何か出るわけでもなく、端から歩いて座敷の人形を怖い怖いと笑い合ったりして、東側の神棚がある座敷部屋に着いた。佐藤には何度かこの部屋の話をしていたので、当然知っていた。というか、今思うと、佐藤はこの部屋が見たかっただけなんじゃないだろうか。当然俺は、ここはやめとけ、と言ったが、佐藤は笑いながら、いいじゃんいいじゃん、死ぬわけじゃなかろうし、と、普通に開けて入っていった。絶対入るなとは言われていなかったし、まあいいかと思ったが、小心者の俺は昼までさえ暗くて気味が悪いあの部屋に入るのは嫌だったので、あんまり触るなよ、見るだけな、と
廊下で待つことにした。10分ぐらいかな。佐藤がなかなか出てこない。呼んでも返事がない。脅かそうとしてるな、バカめ。と思って放置して戻ろうかとも思ったが、それはそれで怖いので仕方なく入ってみることにした。それで恐る恐る部屋の中に入ってみると、佐藤が突っ立っていた。部屋の奥の中央の上にあるかなりでかい社が置いてある神棚をじっと見つめているのだ。おい、何やってんの？ああ、すまん。見てた。と、うすら笑いで佐藤はぼやいていたんだ。なんだか気味が悪いし、早くこの部屋から出たかった俺は、もう戻るぞ、と佐藤を引っ張って部屋から出て、そのまま急いで自分の寝室まで戻った。戻っている間、佐藤を引っ張ったまま振り向かなかった。嫌な予感というか、風呂で目をつぶって髪を洗っている時のような妙に怖い感じがしたからだ。翌日、佐藤はなんだか静かだった。まあ朝はいつもテンションが低かったんだけど、それとは違って何か考え事をしているような感じで、結局その日は何もせず帰っていった。おかしかったのはそれからなんだけど、佐藤が家に来なくなった。前よりなんだか暗くなって元気がなくなった。あの日以来ほとんど話さなくなって、結局付き合いがなくなってしまい、高校も別々に進学した。聞いた話だと、佐藤は高校で不登校になってしまったらしい。それから先は何もわからない。ガシャガシャさん。うちの実家にいた幽霊の話。通称ガシャガシャのおじさん、またはガシャガシャさん。基本子供にしか見えない。中学生ぐらいから自然と気にならなくなる。なんでガシャガシャかというと、鎧を着ているからだ。少なくともじいさんが子供の時にはもういたらしい。家に入った泥棒をとっちめたり、子供のお守りをしてくれたり、炎症を防いでくれたりと、一見守り神のようなガシャガシャさんだが、実はかなり怖がりでドジ。テレビやラジオのようなものは慣れたらしいが、俺が子供の時はカメラやファンヒーターにビクッとすくみ上がる姿を何度も見た。どうやら音や光にびっくりするらしい。その最たるもので今でも語り草となっているのは、俺が子供の時の話。沢遊びに行って足を滑らせて深みにはまったいとこを助けようと飛び込んだ父。それと同時になぜか一緒に飛び込むガシャガシャさん。え？ついてきてたの？と訳がわからないまま
呆然と見ていたら、父がいとこを抱えて岸辺に戻ってきた。水飲んでないみたいだし大丈夫だな。よかったなぁ。と騒ぐ大人たちをよそに、子供たち一同は川に釘付け。手足をバタバタさせているガシャガシャさん。明らかに溺れていた。うわ、助けないと。と騒ぐ子供。俺が父に、ガシャガシャさん、溺れてる、と言うと、鎧着てんのに何やってんだ、バカか、と父も慌て出した。どこら辺にいるんだ、俺もっぺん飛び込むから、という親父を制し、いつも冷静な兄貴が一言。一度死んでるのに、溺れるもん？シーンと静まり返った中、鎧の鉄ずれの音をさせて、ガシャガシャさんは川から浮き上がり、罰が悪そうに背中を丸めて立ち去っていった。先日、実家を取り壊すとき、十何年ぶりかに姿を見かけた。怖がりでドジな上に泣き虫なおじさんだと判明。鎧はボロボロで落ち武者みたいだった。親父やじいさんにどことなく似ているからご先祖様なんだろうか。今では兄のところにいるガシャガシャさん。電気ケトルのスイッチが切れるバチンという音にビクビクしていると、甥っ子が教えてくれた。